She's a shadow walker, moles darker, black author. Librarian contrarian, the state say he did, we said she not. That's my bitch, I believe my sister. There are no winners. We smoke your positivity like dust, trust. Angels never fuck with us. Shadow box from sundown till sundown. Lunchtime, burning in the rear view, I'm driving in the rear view. In the social living system. Butcher, been a pressure cooker, and a looker. Yeah, I'm cute and compassionate. Flaky as a bitch, the witch inside the broom, motion sick. Drifting in and out of consciousness like the rappers do. She a rapper too. このブリキの全日空機はどこで手に入れたんですか？あのツイートしてた欲しいとこ、はい、欲しい、そう、はい、欲しい、いや、なんかかっこいいなと思ってあの神様って言ってた、京平さんが出てあそこでいろいろ買ったんです。あのアポロンの近く、今何をされてるんですか？いや、飲んない。
あ、写真を選んでる。イスタンブールですか。うん、イスタンブール。写真撮るときはこういう絵にしたいっていう思いで撮ってるんですかね。その、あ、そうね、画角とかも構図も全部描くから撮ってる。でも基本的にその通り描くって感じ。そうですね、このパスのときはね。うん、あ、これがスマホスタンド、スタンドで、うん、アヤソフィアですか。いや、アヤソフィアじゃない、じゃないブルーモスクです。ブルーモスク、観光地一回見て、こう見て、あれやっぱアヤソフィアを見て、はいはい、
Thank you.
った方がいいかな。はい、 CD ですブルートゥースで。あ、そうそう。あ、いや、自分の曲かけてに電話かけられた方なんですかね。知らない、しかも記憶もないから。うん、
曲も全部京平さんの、うん、あ、そうなんですね。
で配信されてます？配信してるよ。配信してなくて自分で撮ってるやつないから、ね、サウンドクラウドですか？うん。なんか良さそうだけど眠いね。3時間睡眠ね。
よし。やっぱり水面反射ではないですよね。普通に、うん、反射してない。そのまま描いてると、うんうん、15分ね。はい。あ、それベッドになるんですね。ベッドだ。眠気取れました。取れました。眠い瞬間寝ればね。うん。朝日も入ってきましたね。うん、朝やる日全部がすぐ終わっちゃう。うん。
草開いすぎるとね、うん、見えない。そうっすもうこれが何色か、うん、本当に色がブラインドとか下ろしますか。ない、ないんすね。ない。カーテンもないんですね。カーテンない。大変なの、つけるとき。カーテンつけないんですか。なんかカーテンつけない方が、
大体一つの絵ができるのってどれくらいかかるんですか？いや結構ね、もともとね早いよ。物にもよったりするんですか？でもなんか最近水彩以降ね、ちょっと、ゆっくりになってるような。水彩以降のパステルでも、やっぱ使う脳みそが違うですかね。普段はあれなんですよ、今情熱大陸の AD をやってて、それで、まあ、空き時間でいろいろ自分の企画やったりして。情熱大陸は情熱大陸で撮ってるわけ？あ、そうですね。それはまあディレクターが別にいて、まあ、それの今もうアシスタントみたいな感じなんです。京平さんは情熱大陸には興味ありますか？来たよ、結構。あ、来ました？うん。昔ですか？うん、でもね、やっぱり企画がなぜか通らない。ああ。いや、撮影自体もちょいちょいしてたよ、気がするんだけど。あ、そうなんですね。今もし通ったら、それは受けるんですか？やろうかで、24つまんないね。でもね、情熱大陸最近見ない、耳もしないなんかもう賞味期限な感じってない？ちょっと面白かった時期が終わって、まあちょっとノーコメント。やっぱ面白いと思ってた時期あったんですか？結構見てた時期。なんか、こういう人の特殊なんだとかいう時もあったことあったような気がするけど。なんか、記憶に残った回とかあります？なんだろう。いや、そう言われるとないな。わかんないけど。あれ尺が24分しかないですからね。あ、そうなんだっけ。30、まあその枠は30分ですけど、CM とか抜いたらもう実質24分とか、なかなかその時間でできるもんも限られてる。今一はい、言われては見たもののね、はい、宮台さん、はい、出たいものがあるかって特にないしね。番組作るところからやるなっていいけど。あ、だから NHK の前やったそのなんだっけ、私だけかもしれないっていうのは、まあ、ほぼほらもうあれ企画段階から一緒に関わってやって、はい、しかももうほぼ NHK 発言のノリのだから台本なしっていう状態だったから、はい、暴れるだけ暴れて、あとはもう好きに調理していいよっていう、そこに調理はなんか手出せないじゃん、
今出たい番組やって言う前に出たい番組についておっしゃったのはなんかそういう感じだったから企画段階がやれるならいいけど、うん、だって俺演者じゃないもん、どう考えても俺はね、うん、企画する段階だから、うん、企画が楽しいプロデューサー、なんか京平さんがそのテレビ出ますっていうツイートのリプライに、うん、スイッチインタビューとか出てほしいみたいなことを書いてる方がいて、うん、スイッチインNHK、 あ、そうですそうです、対談番組で、はいはい、結構全く異なる業種の人同士の対談というか、うん、その片方のまともな会話なんかあれ行われてないよねなんかこう業種が違うから面白いみたいな。そうですそうです、ね。なんか異業種、うん、なんかこう交流みたいな。うん、そうです。なのかな、面白いのかな。俺は見たことはないな。うん。坂本龍一さんとなんか農家が、うん、でもそういうのも坂本さんとかやっぱ出るから、ね。ああ出てます。はい、結構 NHK 番組かなり出てます。ね。でも。NHK もともと俺好きだったし NHK 入ろうとしてたしね。ああそうなんですね、うん、あでもそうですよね、就活して、就活しないけど実は。あそうなんですか。うん、なんか入ろうとしてたのはなんていうの、あ大道具の大道具とかぐらいだったらいいかなと思って、はいはい、で本当バイトのつもりだったんだけど、はい、バイトなんかじゃ全然やってなくて、みんななんか女の子でのいちはや芸術家プロ、ああはいはい、いますみたいな、うんうん、こっちで笑っちゃってさ、ごめんなんて知らないけど俺間違ってここに来てるみたいなどうやって間違ったみたいな、うん、そこからあれです、何であんな間違ったんだろう、結局ね興味ないんだよね、でなんかみんな事情でなんかこうこれは出せませんとかなるじゃん、うん、そうなっちゃうとすぐなんかもう、ね、やる気がなんかもう大丈夫かみたいな、うん、でも一応まあ全部養老先生とかと一緒に出られるのかな。特番だったらまだありえる。ああ、なんか今所属してる会社が、うん、毎日養老先生時々丸っていう番組を作ってて、うんうん、毎年、まあ、1年間密着して、あやってたってこと？丸ちゃん、あそうですそうです。ま、でその丸ちゃん亡くなった後は毎日養老先生時々点点点っていう。知り、まあ、それもまた続いて1年かけて撮ってて、それが結構面白くて、自分がまあなんかこの会社、まあ、一応選んだ理由もの一つでもあるというか、その番組の、はい、いやなんかまあ BS プレミアムなんですけど、やっぱこう地上波ではありえない時間が流れてるというか、もうすごいこう、でもそれって結局もうそれ見ないよね、人ね。うん、あでもすごい人気、まあ、NHK のベースプレミアム、はい、あ、そうですそうです、なんかもうちょっとねがっつり 見る時間帯で暴れたよねやるだろう、うん、でもな結局はなんか俺でも拒否反応も激しいしね。うん、京平さんが今なんか話したい人とかはいるんですか。話したい人、はい、この人となら、この人となら一緒に出たい、まあ、その宮台さんってこの前言ってましたけど、いないんだろうな、だってこの人と話してなんか意味があるっていう感じがこれなんかあんまないんだろう、議論して、はい、なんかみんな事情があって事情なんかやるだけじゃん、うん、
ここでドキュメンタリー番組作るしかないだろ。そうですね、うん、むしろ俺はそっちにもう全部上げてみます、うん、ちなみになんか NHK の若手枠でまだディレクターの経験とかがない若手でも企画さえ通れば10分間でドキュメンタリー撮れるって枠があるんですよ。うん、応募したんや。そうなんですよ。京平さんの1日とか、それで。いや全然いいよ、何でもやられるのは別に。ちょっとそれで、ああいうテレビ、出版社の人とか喜ぶかもしれない。ドキュメント坂口恭平24時と72時間みたいな。なかなかこれをドキュメントしたらなかなかこうおじさんはなんかね、ただ好きに映画に。まあそうですね。しかないから、大抵言えばないんで、まあでもその途中にやっぱこう、たまに電話がかかってきたりとかって、またそれもまた公開するのがいいの。そうですね。でもなんか今みたいに話してても全然こうパステルには支障はないんですか。何も支障ない。パステルなんかそんなに力入れてない。どっかのタイミングでこのなんか自分なりの適当に、はい、適当にやる感じが分かってくるんじゃなくて、うん、これ適当にやってるの本当に。この前のツイートの件すいませんあの姉のちょっとなんかあんまりこう社外費でもないですけど、公害しない。いや、あの前に言われてたのを思い出して。ああ、なるほど。そうなんですよ。それ言っちゃダメだと。そうなんですよ。すいません、なんか自分も口軽く言っちゃって。だけど俺はね、関係ないからね、全部書いちゃうから。なんかあれにあのそのうちセックスも公開するかもしれないって書いてあったじゃないですか、あのツイートがあったからか分かんないですけど、あの春さん、セックス大学の、フォローされました。春さんのフォロワー恭平さん公開しません。人間のところでね、みんなが傷つかないように。ハルさんのフォローしてる人2人しかいないんですけど、恭平さんと自分になって、おー、なんか街上がってきたよ。いや、まあ、上がってきますね。すごい立ち上がってきた。いや、これ一番右のモスクが出来上がった時点でもなんかすごいと思ったんです。でもなんか大して集中してないでしょ。まあそうっすね。眠気はね、飛んでくるね。うん、嬉しいから今ちょっと鳴らしようか。こっち、この子はちょっとあんま出さない。はい、いいですか。ちょっと悩みすぎの、心配比べ合いで。
なんか芸能人の方からもなんか電話がかかってくるって。そう、それ言っちゃいけないけど、はい、まあまあそういうこともありますよ。だからね、その自殺する人もいるじゃん。まあまあそうっすね。だから本当他人事じゃないよ。弟さんの家族は今泊まってるんですか？うん。あ、そうなんですね。あ、うちじゃないけどね。あ、うち、あ、そうなんですね。うん。あの、お父さんとか、あの、ご両親の、実家に。あ、実家に。編集者の方なんでしたっけ？うん、編集者。もうずっと新卒から同じ会社みたいな。いや、いろいろ。あ、もういろいろ。あ、うん。基本的に俺とは関わりのないような人に。生きてるんだ。娘さん大丈夫ですか？なんか。うん。吐いちゃった。多分、ただ、ああ、よかった。あれ、昨日青柳行かれたんでしたっけ？そうそうそう、昨日もちろん毎月1回やった。あ、毎月いいですね。
いけるかな、モスク。むずそう、これ。やっぱ絵によってもその途中段階でいい調子とか悪い調子はやっぱあるんですよね。うん、でもね、それが一概に言えないっていうかね。一概に調子悪いと思って、ああ、はいはい、はい、それが後でいいっていうパターンもある。うんうん、だからあんまり判断はしないけど、うん、いいとまあ嬉しい。うん、はい、もしもし。あ、もしもし。はーい。あ、こんにちは。こんにちは。ちょっとね、今ね、ドキュメンタリーみたいに撮ってて。あ、はい。出ちゃうけど、これは。やめてたらいいでしょ。あ、じゃあじゃあ、はい。すいません。ごめん、また電話してても。はい、ありがとうございます。はーい。
はい、ごめんなさい。何せやっぱ難しいよ、うん、これを映像に起こすんだ。俺がやってることは永遠に分からない、うん、まあ今朝みたいな、はい、だからスペースとかでやってるってのはあるけど、うん、それで 何やってるかをちょっとだけでもね、うん、知れれば別にもらいたいわけではないんだけど、うん、今の方とかその一声目とかで、一声目というかその今本当挨拶しかしてないじゃないですか、うん、それで調子とかと分かったりするんですか、その声色とかで、うん、多分知らないよね、うん、そう、うん、うん、なんか全然あの電話の時だけカメラ切るんで、うん、出ていただいた手も、仕上がってる感じ、ね、大胆ですね、うん、窓の窓というか、thank you。
すぎだろ。上げすぎだよ。上げすぎだ。甘いか。元気。元気。小平さん起きてからまだコーヒーしか飲んでないですけど、うん、お腹とか空かないんですか？それはね、ないない。空かないですか？うん、いやいや、もう作業してる間の。ああ。それ、なんか集中力ってことなんですか？うん、集中を削ぎ落とされる。うん。いつもなんかツイッターにあの、あおちゃんのなんか朝ごはんとかってあの上げてるじゃないですか、うんうん、あれは平日とか、あ、平日そうそうそう、あれはもう学校始まってからの、うん、朝が俺が強いから、はいはいはい、朝はだから俺が聞く、うん、夏休みだからさ、うん、全然やんない。ふうさんが、まあ、そうね、うん、みんな寝てるから、なんか俺が起きててもなんか、うん、作ってあげるよとか言ってもなんか寝てられるとなんか寂しいじゃん。そうですね。だからその時は動き悪いよ、うん、そういう感じ。なんかいや喜んでくれるんだってやりますけど、うん、なんかこうまだ寝ててなんかまだいいとか言われて、うん、なんか何のために来てんのかみたいな、うん、なっちゃうから、うん、そういう時はもう基本的に関わらない。うん、おい、来てぞい。
書き方が変わったんですか。妙な気がする。うん、水彩画の影響で。どう変わったかとかってなんか、なんか感覚で的に。
パステル描いてる時の頭の中って、うん、でこの絵を描くこと以外に、うん、なんか例えば今日この後どうしようかとか、なんかあの来週の予定はみたいな、こうなんかまあ雑念みたいなのとかってあったりするんですか？もうでもあれできるぐらいだからね、まあ、電話そうそうそう、うん、だから同時並行で、うん、俺の場合はその同時並行の方が楽だからね。あ、その方が楽なの？そうそうそう、そっちの方がなんかいろいろやってるって思えてる方が楽しい。ああ。それとなんか集中、じゃあなんかその一つのことに集中するっていうよりかは、まあ、複数のことを同時に考えつつも、このパステルを描くっていうこの思考というかは、なんていうか集中が途切れないで、もうでもそうだね、途切れてないね。うん、特にね考えてないんだよ。うん、ただ何にも考えないで、うん、やれるようになってるっていう方が近いけど、普通考えちゃうじゃん。うん、うまくやる、うまくやらなきゃいけないなんか誰も言ってないんだよ。うん、そういう風に考えてしまいましたけど、今回の絵とかだとなんかそのモスクどう描こうかみたいな迷ってたじゃないですか。うん、ああいう時はこうやっぱさすがにこう考えて描くんですか。うん、こその時もあんまり考えすぎない。うん、その考えすぎないっていうのは何か、なんていうかこう誰しもが創作するにあたっての何か基本的な姿勢っていうことじゃなくても、なんていうか恭平さんがこれまですごい鍛錬を重ねてきたからできることってことです。だって結構難しいね、考えないで、うん、うまくやらない、やろうとしないで、まあ、それこそうまくやる方法は結構難しいもんね。うん、難しいのよこれは。しかも一枚はそれでもいいとしても、はい、それを続けるのが難しい。うん、そのまま意識をそんなに意識しない状態で、はいはい、続けていくの、うん、それが売れたりしたら大変ない、うん、絶対に意識せざるを得なくなるから、うん、こういうことに関しては結構プロかな、多分その自分のコントロールというか、うん、そういう時にこうあんまりこう何かこの前宮台さんの話で、うん、あの何かパステルを、うん、具体でパステルが具体の絵で、その水彩がその抽象っていう人が結構いるけど、京平さんにとってはそれが逆で、パステルが抽象で、あの水彩が具体、その脳内の風景を具体的に描いてるみたいな風に言ってたじゃないですか。それで言うとやっぱそのこう考えずに書くっていうことがその抽象的な書き方っていうことなんですかね。
ね、その言ったこと自体はちょっと忘れてるもん、うん、その発言自体もかなり感覚的でしかなくなった。怪しい。終わった後でも 何が言いたかったかというと、あの風景見てもこれ俺の風景だと思って書いてない。あ、はい、水彩の方が自分の風景なの、うんうん、自分が本当に見てる風景、はいはい、だから自分にとっては具体じゃそれ、うんうんうん、だから そういう意味でいく、うんうん、なんだけどその時は、柱に色ついてさらに良くなりました、ね、はい、こうやって撮影をするという名目で、はい、この現場が面白い、うん、はい、映画が完成する、うん、いいよ、はい、すみません、あの夫があのね、今ちょっとね、忙しい、いや、ドキュメンタリーちょっと撮影中で、あなたの声が出ちゃうけど大丈夫、やめとく、なんか特に死にそうではないなって今判断しちゃったんだけど、どうでしょうか、なんかね、死にそうじゃないよね、うん、あれ、あのなんかもう一人いる、ああ、子供と一緒に聞いてる、あ、そうそうそう、あ、いいよ、それ置いて、どうしよっか、子供も困ってる、子供さん
お名前何？はい。どうしたの？あれら、パパが具合が悪いの？あれら、パパがどうしちゃったの？お熱。うん？お熱。あ、お熱？それ風邪じゃないかな、それ。風邪ひいてるかも。風邪じゃない？奥さん。どうしようか。それ俺助けられるかな。いや、私たちにね、できることがあるので、自分でやろうと思って。もう、二人でね、四つの手でね、手のひらでもう、手を当ててあげて。うん、なんか針を当てて嫌だって言われちゃう。うんうん、あ、そう。うん。針はしなくていいよ。手当てようか、じゃあ。じゃあ手でさする。うんうん、手でさするやつやってみる。嫌なことやったら何にも治んないから。うん、そんな、なにコロナっぽい感じ？大丈夫っしょ、これ熱だって。そんな大丈夫よ、もう風邪ひいたぐらいで、もう私に電話しないよ。よろしくお願いします。頑張って。あなたの力が大事だ。そうよ、娘の力がね、結構活躍するから自信持って。はい、ありがとうございます。はい。はいよー、じゃねー。風邪だったんですか。風邪でした。風邪でした。針をやろうとしたのは坂口さんの影響なんですかね。うん、なんかそれで聞けると思うんです。ずっとあれでしたっけ、その坂口さん自身が針治療を受けてたんでした。そう、まあ、針って別に刺したわけじゃないし、うんうん、俺の場合はその爪楊枝針ですか。うんうんうん。だからまあまあ、そのなんか俺の方法としてはその心掛けっていうかね、うん、そういう風に自分たちで体を触るっていうのもできるんだよって感じ。うん、別にそれが正しいとか正しくないの、むしろ分かなくてもいい。うん、一日のうちでなんか本当にこの人を助けないとまずいなっていう人って何件くらい来るんですか。いやー、まあ日によ2件くらい。そんな大丈夫。うん、死にそうな人本当。うん、一日1件くらいかな。うん、と思う。まあそういう形には悪いけどね。うん、でも一応俺もさ、やっぱ比較をずっとし続けてるから、うん、そんなになんかこう、だからって別に話聞きたくないとかそういうのじゃないんだけど、はい、でもまあね、一応なんかこう俺の中で認識はしていく必要があるから、うん、やっぱこの人は知らないなみたいな、うん、それそれで大事っていう、うん、なんかちょっと嫌な気持ちにさせるかもしれないですけど、うん、あのなんか講談社の、うん、
からあの命の電話の死にたくなった電話しての、 あの発売記念でなんか動画が YouTube に上がってるじゃないですか、あの豪快命の電話の、あの動画って結構なんかコメント欄がちょっとなんか割となんかネガティブな意見も少なくなくて、なんかその結構書かれてたのは、この人はなんかその大丈夫だというか、なんかっていうのをなんか決めつけるなみたいなことをなんか書く人とかやっぱりいたりして、でもそれ書いてたら、書いてるってことは一応生きてはいるんだよね、あ、まあその人本人かはあれなんですけど、まあまあそうです、でも本人が書く以外は意味ないじゃん、でもそうなんですね、まあ、でも意味はなんかそういう意見は意見でもちろん大事だから、いいんじゃないと思うよ、俺はそれではその何かを変えるっていうわけじゃないんだよ、そういう意見を言うのはもうごもっともと思うし、でも誰か出てくんないかなと思っちゃう、出てくんない、いや代わりにやってくれよ、ああ、今あのキキさんでしたっけ、キキさんは、あのどれくらいの頻度で、やってると思うよ、電話番号公開してやってるから、彼女自身も、だからまあまあ俺が結局出れてれば、はい、俺がその子の番号を言う必要もないから、それはそんな感じでやっていけば、そんなに大変じゃなければ、まあね、だからもうみんなもやったら分かるよ、と思うけど、まあでも気持ちは分かる、その言ってる気持ちも分かる、そんなことじゃなくて全部ちゃんと話を聞いてほしい、でも聞いてほしいと思ってくれてて嬉しいけど、話しても意味ないじゃんっていう結論の方が多いんじゃない、どうでも、とは言っても誰もやらないんだよ、まあそうですね、言うだけコメントを匿名で、しかもコメントって結局俺のところには何も届かない、そうですね、ね、本当に電話してなんか伝えてほしいけど、だから電話でそういうのを伝えてくる人は出ろって言ってましたね、それもちょっと信憑性感じる、匿名で言われてもさ、やっぱり匿名って結局言葉ないってことだから、だからいやいや、それをそれでなんか言ってほしいよ、正直、それで間違ってることもいっぱいあるだろうから、そういう余白は一応常に作ってるつもりないの、どっかするけど、それってもうあんま見ない方がいいんじゃないっていう、つもりだから、だけど一応電話も、まあ、作ってるわけで、まあちょっと電話部うざい人は電話をブロックするんだけど、あ、さすがにそれは、着信拒否で、なんていうか俺全員は助けられないんだよ、これあの往復書簡にも確か書いてる、やっぱりその敵意を持たれたら大変難しいから、いるだろうな、ここなんかちょっとなんか何なんですかみたいな、それは電話相談の途中でそういう、でもこれそんな言われたら難しいから、ごめんみたいな、別にそれがなんかそれで俺もぶち切れるっていうかは、まあちょっとごめん、ちょっと他当たってくれやみたいな、でもなんかそれもなんか怒られちゃったりするんだけど、ちょっと、まあ困ってちゃうみたいな感じになっちゃってると思う、そういう人たちももうちょっとなんかやり方ありそうだけどね、なんかその全員は助けられないっていう話で、いやなんか極論じゃないですけど、その今坂口さん、あのこう命の電話って、まあ日本に限った活動じゃないですか、でも世界中でも、まあ、自殺者、だって外人こけてくるから、
本当ですか？かけてくるよ。外国人オーストラリアとかはなんかいろいろ来るよ。あ、そうなんですか。うん、一応英語の本が出たりとか、台湾の外国語が出たり。だからそっか、海外ちょびちょびは来るんだよ。うん、もちろんその、ね、日本語とぶわって来るわけじゃないから。うん、海外でも別にほら、あのインスタで電話したり、はいはいはい、WhatsApp とか。ああ、そうですね。あるから、できなくはなくて。あ、そうなんですね。そうですね、いるよ。だから今こう継続して、うん、まあ、毎日じゃなくても、うん、こうなんか何日かおきにこう電話かけてくる人って何人くらいいるんですか？なんかこう、なんていうか、坂口さん的にもこの人はちょっと危ないかもしれないっていうので、また電話かけてきてって言った人というか。俺が電話してる人もいるしね。ああ、その京平さんの方から。ああ、5、6人から。でも数年ずっと一緒とか、まあそれはもう本当親からの虐待経験の人だけど。ああ、はいはい。そういう人は3、4人とか。ああ、でもいるんですね、そうなんです。でも、ま、マジで本当に大変な人からは結構、はい、なんとなく監視されてる気がするんだよ。感触としては監視感謝されてる。あ、感謝。ああ、はいはいはい。で、なんでそんなこと言われてんのか分かんないって言ってくれる人が多い。そういう人が長く付き合ってるし、状況はかなり大変だし、うん、だからなんかあんまり気にしてないって言えば気にしてないから、ね、うん、だってもう俺目の前の人助けるしかないし、うん、しかも俺がね、ちょっと助けられんようになったから、そういうことで、なかなか敵に持たれたら、うん、敵に持ってさ、結局はさ、はい、当てがあるってことじゃん。うん、当てがない人はさ、その敵に持ってられないから。うん、だからてか、そうなんだろうな、やっぱり意味は分かんない。うん、付き合わなきゃいいだけじゃん。うん、と思っちゃう、ね、そこら辺はごめんなさいって感じだ、うんうん、だからちょっと鈍感なところもあるから、うん、そういうところがちょっとね、なんか勘に触ってるところがあるかもしれないけど、そんな鈍感だとこんな仕事できないから、うん、しかも俺の中でこんなつもりじゃ本当はないから、うん、多分めんどくさい人はいるよ、正直。はいはい。うわ、この人大丈夫かな、うん、めんどくさすぎて、ちょっと人と。もしもーし。ちょっとね、今ね、あのドキュメンタリー撮ってるけど、その切った方がいいんだったらドキュメンタリーのカメラを切る。それでも問題なければ、そのままこのまま話す。あ、問題ない。オッケーオッケー。そうだ、みんなで共有した方がいいと言えばいいから。うん。いいよ、しゃべって。もう何にもプライベートなことは、名前とか言わなければ何でもしゃべっていいよ。ん？あ、そうだね。うん、うん、まあそれ映ってだけじゃない。ああ、いつもやっぱ映るんだって。いつも重く感じるんだよね。うん、だから大して重くはないと思うんだけど、いつも通りなんだと思うけど、いつも通りだと思うよ、マジで。毎回思うけど、俺も、もうこれは、これは、こんな重いのはもうありえないとかって言ってるらしいよ。君は何の問題もないの。俺に連絡
忘れた。その友達がいないだけよ、ソーツに。ソーツ友フレンズができれば何の問題もないじゃん。あ、こんなもんですかみたいな。知りませんでした、ね。いいじゃん、俺以上いないよ、もう共有できる人に。それ以上求めんなよ、もう。うん、それでいいんじゃん、ダメ。これじゃあ、ちょっと物足んない？これでいいの？もう、じゃあ、いいよ、担当します。うん、だけど、何の問題もね、ちょっと、仕事で、ゆっくり休むっていう、ちょっと練習しなきゃいけないから。うん、仕事と思って今日一回も否定しないでゆっくり休むという練習をしたもん。絶対に否定しない。それでも否定するから、だからそれでも否定しないっていう練習をしてほしい。否定したら言い返すみたいな。うん、そんなに言わなくていいっつって自分に言ってあげる。そういう練習ができると結構楽しくなる。まあ、そうはそうの時のなんかこう自分があるし、うつはうつの時の自分があるし、うん、そういうのが分かってくると結構楽になる。今は多分もうちょっと陳死木工じゃないけど、そういう感じないの多分。うん、だからゆっくり自分でなんか書いたりしてみる。わかんない、君が好きなこと。まあ、絵描くの好きなんかもう早く今すぐ絵描き、もう今はもう絵描いてるってことだ。うん、やってるよ、今完成したしかも。チータンプするわ、見てて。かましてくれよ、もう今描いたぞ俺、頑張って毎日休まずに。休んで君が、俺が休んで君が休まないと、休んじゃってどうするの。俺、うつん時まだもう5倍ぐらい書いてるよ、本当に。だって誰とも会わなくていいじゃん、仕事もないし。そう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 、よくよく考えるとそうじゃない。絵がなったらやばいよ、マジで。描かなきゃいけなくなっちゃう。違う、やめたほうがいい。それはそのもう1000枚描いた後ででいいよ。うん、だからそういうこと考えたらマジで中途半端になんかもうむちゃくちゃになっちゃうよ。それだけでいいじゃん、ダメ？まあ、なんていうのかな、バイトは続かなくてもちょっと文句言わないであげて、絵は続けばいいから。
それだけは続けるの。やめちゃっていいよ。全然やめちゃっていい。それをどんどんやめていいから、その絵だけはやめないの。え、だってそっちの方が楽しいじゃん。え、だって仕事なんか食っていかなきゃいけないからしょうがないからやってるだけじゃん。なんでみんなそのことに命を注ぐの。そんなのどうでもいいじゃん。馬鹿にされたってなんだって。そうそう、だからそこで悩まなくていい。生き埋め、バイトすら生き埋められるじゃん。お前何考えてんの。よろしく。早く帰る。今書いて送って。俺送るわ君に。iPhone? あ、じゃあ送ってくる。俺が送るか君も送ってくるか。今書いたやつ送って。いや、俺が送るから君に。まず、ショートメール。うん。1枚でいいの、そんな何枚もいない。1枚選ぶの、それが楽しい。うん、オッケー。はーい、じゃあね、今やっぱ今みたいに、うん、こう創作物なんていうか、創作してる人には、うん、こうやっぱ作って、だって助けられないよ、うん、なんか創作してて死にたいんですけどって言ったら、そうですかみたいな、何のために書いてんの、うんうんうん、はい、書けよみたいな、うん、書いてないじゃんそれ、うん、いいじゃん書けながら死ねればね、うん、気にせずどんどん書いていこうぜって思って、うん、そういう意味ではちょっと厳しいのかな、うん、大丈夫かみたいな、ちょっと癒せない、ふざけないけど怒っちゃうから、うん、こっちもきついんだけど、ずっと書いてるもんな、うん、だけどその時にやっぱり書いてるから先があんねん、はい、だから言ってるけど、なかなかみんなかな、いいじゃん、いい絵描けたら、ナイス、はい、夕方ホテルからガラタ橋を見る、打つの時も、もうさっき電話であったみたいに5枚とか書くんですよね、うん、うん、ここで、きついけどね、うん、で、それでそんな書けるわけないですよ、それ打つじゃないですよって言うけど、あ、真面目は書けなかったな、やっぱりこう鍛錬、うん、やっぱり打つの状態も状態で時間だから、うん、その中でちょっとずつ、もうその中で成長するしかない、うん、ならないようにしかしてないじゃん、うん、これは鬱であることを諦めて、うん、鬱の中で成長しようと思ってるって感じ、うん、だから
ットにならないようにすると大変。うん、いやー疲れた。お疲れ様です。眠かったのね。最終的にはやる気満々。うん、途中表情がもうすごい眠そうな時が。でも書くんだよね、これ諦めない。うん、このパステルって、なんかこの微妙な色の違いってもう全部京平さんにとってはもうなんていうか違う色としてあるんですか。うん、違う色としてある。うん、やばいじゃん、この中でただの適当な山みたいに。いや、それから選び取ってそこからもう細かいちっちゃいの選び取って。うん、うん、いや、かけたんだよマジ。うん、今日のは結構難易度高かったですか。いや、難しかった、難しかった。街の形、ああ、やっぱりこう当たりつけずに書くっていうのが俺のポイントだから。うん、なんかね、当たりつけたら全然生き生きしないよ、街が。ここら辺でこれを書こうみたいな感じでやっちゃうと。ああ、だからそういう当たりをつけずにやってるの。練習してほら、ここら辺のボリュームはここら辺でとか、はいはいはい、大体の下書きみたいにやるじゃん。うん、あれやるとダメなの。うん、あれもやらないでやった方がいいけど、あれをやらないって結構大変なんやね。うん、だからなんで下書きやるっていうのは、次の段階に入るときにその思考をしなくていいためにやる。うん、だけどそれをやるとつまんないん。だから全部を同時に思考しなきゃいけない、思考し、まあ、思考してたのが楽しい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 って言ってやっていくんだけど。うん、最初からその下書きとかしてなかった。そうね、もともとちっちゃい頃から一人がない。うん、パパパってできちゃう。うん、かつ捨てないって決めてるから。ああ、だからもうこれクソだなと思ってて、もうどうにか頑張って仕上げる。うん、で全部取ってあるんです。全部取って、それって本当にもう小学生くらいの時の。いやいや、そんなことない。まあまあ2000、はいはい、2000年代とか。あ、ここにある。うん、あ、すそれを全部取ってる。それを開けると中に全部入ってる。さあ、お疲れ様です。あ、ありがとうございました。洗いますよ。はい、はい、はい。さっきの男性は絵送ってくれますかね。いや、来るんじゃない。うん、だってなんかその絵の交換だったら楽しい。うん、こう、あれですね、千葉さんがピアノの。うん、そうそうそう、厚みがもう目ん玉のそれ。しかし色いいね。うん、なるほど。夕方綺麗ね、外国の色。うん、この絵めっちゃサウダージ感じた。うん、そのね、なぜかやっぱ都市の原型だから、うん、自分の記憶してないのに何かしらの教師を感じるのが今回の面白いところと。うん、その毎回絵を送る友人が何人かいるんですか。いるね、今8人ぐらい。あ、そんなに。うん、今は8人いる。うん、今はっていうのは結構その増えたってことですか。増えた増えた。あ、しかもお母さんもいるから。ああ、京平さんの
したら、かき揚げたね。もう眠くないな。うん。でもなんか俺と友達が医学部、お医者さんだけど。はい。その人が、なんか、俺の状態ってやっぱ睡眠状態に近いんだって。普通の人だともう多分、するんじゃないって。だからその入眠状態ぐらいの脳の無意識と意識がこう、混ざってるんじゃない。だから多分、もう、歩いてるだけでやばいんじゃんみたいな。すごいんじゃない。あ、そうなんです。だから、とか。それなんか、脳波みたいなのを計測したんですか。いや、計測はしてないと思うんだけど、まあ、彼なりに多分考えて、そういうふうに言ってるんじゃないかな。だからそう映ってよりかは、みたいな。多分、意識の、意識をみんなブワーって出すわけよね。はい、意識出すと会話が、はい、私は山で鳥でって言い出すから。はいはい。それだと社会から変な人と思われるから、無意識にみんな意識を出してる。無意識に意識だけになっちゃってる。だけど俺の場合は意識的に意識と無意識を半分に多分するようになったんだ。だって意識しかない人たちがなんか裸で歩いてるように逆に見えるのよ。意識だけで生きてるのってなんか大丈夫ですかね。もう少しなんか、そう、俺逆なんや。無意識がむき出しだとみんな丸裸に見えるけど、俺の中で意識はなんかむき出しの方が丸裸見えるよな。もう少し無意識入れた方がいいんじゃないですか。なるほど。だからもう少し意識のレベルを落とさないと、はいはい、なんかあまりにもそのこの社会を現実だと思い込んでる人って恥ずかしいみたいな。目に見えるものだけは。なんかそれ大丈夫ですかね。宮台さんとの話の時に出たなんか宮崎駿の新作の話がすごい腑に落ちた感じがしました。そうね、面白かった。俺からしたら、はい、最後それかっていうかね、それなんかスタートだったから。逆に彼は逆に言うと統制された状態で、なんていうか社会システムとして、まあ、映画でやるぞ。でもやっぱあの映画見てその宮崎駿の、まあ、いわゆるこうなんか処女作を見てるみたいな感じって言ってる人とかもなんかいたりして、本当にこうデビュー作みたいな。で、俺からしたらそれを最初に告白して吐露して、今からそのやる必要があるんじゃない。こっから意外と否定的なんだよ。それで終わんないよみたいな。もうちょっとやるならいいけど、それが終わったら何の情報にもなんないから。まあ、なんか今回の映画は最後に終わりとか完っていう文字が唯一出ないらしくて、なんか この本当に終わりなのかみたいな話とかも出てましたね。っていうか今まで終わらせてたんって、まあそうですね、確かに。だってそんなのないもん。完なんか書いたこと一回もない。確かに終わりってそうですよね。なんかそんなね、それ自体はそんなになんかっていうか俺そんなに広告売ったことないし、そんなだから広告売ってないこと自体がまた値段になっちゃってるし、何もかもなんか売る材料にするしかないから大変だよね。だからやっぱ映画ってダメだなと俺は思ってる。映画って人と関わらなきゃいけないから。そうですね。もう映画ってどうやってでも集団活動だから、東宝とかもう、まあ、そういう社会を勉強するっていうのがいいのかもしれない。なんだろう、一人で何の手助けもなく小説書いてればいいじゃん、絵描いてればと思っちゃう。絶対に何かみんなで妥協するとそうなっちゃう。よっしゃー、さあ先生、今何時間とか。今もう4時間、今9時か、5時間くらい撮ってるかもしれない。はい、もうこれであと水彩1枚くらいだから本日の仕事しようよ。いやもう今日だけでなんか 4,5 本あげられちゃいます。さすがにまとめて全部出すとなかなか食いつきが悪くなりそうなんで。まとめてみるんじゃん。はい、まと
めてやってみたら。まとめてやってみた。まあ、ダイジェスト版と、はい、まあそうですね。フルバージョン、うん、ショコーバージョン。そうですね。だってもう、だらだらね、作業しながら。いや、ほんと。作業用の、はいはいはい、作業用 BGM みたいな感じで。はい、確かに。バッテリーがちょっと不安になってきますね。これだけ回してると。そうなんですよ。いやじゃあ。ああ、そうなんですか。お香立て。これ何でできた？これ畑の土。あ、土で。うん、畑のただの土。ああ。これは倉敷に行ってガラス作家のところで。はいはいはい。ふかしてもらって。あ、あ自分で。そうそうそう。さすがに工房ないから。はい。あとこの上に乗ってるのはそのアンティークショップで買ったやつ。そうそう買ったやつ。これは俺が作ったやつだけど。おお。このアヒルというかカモとかも全部、うん、全部拾った。あ、拾った。拾ったっていうかもう、あそこで、うん、買って、これ買え、やばいでしょ。なんですかねこれ。ヘビーみたいな。よいしょ。